こんにちは、佐々木です。本日はメルカリ、ラクマの楽天ポイント使えないです。使い方を教えてください。というテーマについてお伝えします。それでは、早速行ってみましょう。ラクマでの楽天スーパーポイントの支払い方法ですね。これはですね、楽天ペイですね、を利用しての支払いのみとなります。で、楽天スーパーポイントの上限が3万円以内になってますので、ぜひ注意してください。で、支払い際ですが、楽天ペイでの全額ポイントね、支払いは原則できないです。で、クレジットカードと楽天スーパーポイントの両方で払っていくようになりますので、その点にね、注意してください。はい。で、楽天ペイを利用してのクレジットカードですが、JCB は利用できませんので、まあ、この点に注意していただければいいかと思います。はい。で、使える楽天スーパーポイントなんですけど、ラクマのね、マイページかどうかなんですけど、ポイントで確認するとかあるんですね。で、そこを見ますと、今現在使えるポイントですね、が確認できますので、そこでね、楽天スーパーポイントをね、確認していただければいいかと思います。はい。では、ぜひね、試していただければいいかと思います。では、LINE 登録お願いします。LINE 登録していただきますと、30分無料コンサル、10万円稼げるマル秘マニュアル、プレゼントをします。なぜ10万円稼げるかを詳細に記載してます。ぜひ楽しみにしてください。登録した際にニックネームかスタンプをお願いします。よろしくお願いします。本日は最後まで見ていただきありがとうございます。番組登録お待ちします。よろしくお願いします。ありがとうございました。